私の名前はアミ。味噌汁を超えてしまったキャバ嬢だ。はぁ、あ、この先私どうやって生きていけばいいんだろう。恥ずかしい話だけど、私はいわゆるまともな昼食に就いたことがない。なぜなら高3の時に両親が事故で亡くなり、中1の弟と二人きりの家族になってしまったからだ。父さん、母さん。大丈夫だよケンジ。ケンジのことはお姉ちゃんが絶対なんとかするから。両親は生命保険に入ってくれてたけど、金にがめついからと絶縁していたはずの親戚たちが群がってきて、あっという間にそのお金を奪われてしまい、スズメの涙くらいしか残らなかった。そんな私に残されていた道は、大学進学を諦めて夜の街に飛び込むことだけだったのだ。あ、アリスです。よろしくお願いします。お、新人か。結構可愛いね君。ありがとうございます。弟には遺産を奪われた話はせず、私は大学の飲み会や時給のいい深夜のバイトを楽しんでいるとだけ伝え、家事もこなしつつ必死で生活費を稼ぐ毎日。その甲斐あって弟は何不自由なく大学まで卒業し、立派な企業に就職するまでこぎつけられたのだけど。姉ちゃん、見損なったよ。え？まさか姉ちゃんが水商売の女になり下がってるなんてな。それは違うの。私はケンジを学校に通わせるために必死で。親戚のおばさんから聞いたんだよ。うちにお金がないのは姉ちゃんが夜遊びで父さんたちの遺産を食いつぶしたからだってな。弟は私たちから遺産を奪っていった親戚たちに都合のいい嘘を吹き込まれ、私を軽蔑するようになってしまった。お前、おばさんたちがせっかく損をしないようにってお金を預かろうって言ってくれたのに、自分で何とかするって言ってほとんどお金を渡さなかったらしいな。違う。あの人たちはそう言って私たちのお金を根こそぎ奪って、それでもまだあるだろうってねだりに来てたの。はん、その割には父さんたちが死んですぐに姉ちゃんは毎日明るく楽しそうに夜に遊びに出かけてたじゃないか。それはケンジを心配させたくなくて無理に明るく振る舞ってただけで。口だけなら何とでも言えるだろう。いい加減に認めろよ、遺産を食いつぶしたクソビッチ。そんな。俺さ、結婚するんだよ。え？相手は美咲さんって言って、俺みたいな親なしにも優しくしてくれるいいところのお嬢様でさ。それは良かったけど、なんでそれを今このタイミングで私に？だから、お前みたいな水商売の女が身内にいたら俺の恥になるんだよ。彼女にはあの時の事故で姉ちゃんも死んだことにしてある。結婚したらこの家には俺と彼女が住むからさ、出て行ってくんない？待ってケンジ、それ本気で言ってるの？お前が食いつぶした遺産を俺に家をよこせばチャラにしてやるって言ってるんだから、優しい方だろ。分かったらさっさと荷造り始めろよな。私をまるで汚らわしいものを見るかのような目で蔑む弟を見て、私はもう弟とは二度と分かり合えないことを悟った。分かった、言われた通り出ていく。でもこれだけは忘れないで。私はケンジの幸せを今もこれからも祈ってるから。今さらいい姉ぶるなよ。そんなこと言ったって俺はお前を許さないからな。こうして私は弟を見限り、大好きだったお父さんお母さんとの思い出の家を出ることになった。いざ家を出てみると、案外私の心は軽やかだった。今までずっと私がケンジを守ってあげなきゃって思ってたけど、ケンジももう結婚しちゃうくらいいい大人なんだよね。ちょっと別れ方は悲しかったけど、巣立ちの時だったってことでいいのかも。万一の時に備えてずっと貯金は続けてたし、これからは自分のために自分の人生を生きてみようかな、なんて。一方、弟は自分がついた嘘で自分の首を絞めつつあった。ケンジ君、君は天涯孤独で随分苦労したそうじゃないか。きっと家事もお手の物でしょ？まあ、一人で生きていくために覚えざるを得なかったというか、なんというか。よかったわ。うちの娘は箱入りで家事なんてさっぱりなのよ。美咲、ケンジさんに教わりながらちょっとずつ家事を覚えていくのよ。うん。ああ、でも僕も独学なのでそこまで教えられるほどでは。一人だと料理も大変だったでしょう。得意料理はあるのかしら。この間初めてケンジさんのお家にお邪魔した時、キッチンがすごい使いやすく整頓されてたから、きっと料理上手なのを隠してるに違いないってお母さんと盛り上がったの。得意料理？それはその、家事は全部私任せだったのに、中1から一人で生き抜いてきたことにしてしまったせいでしどろもどろになってしまったのだ。ちなみに、なんで私がそのことを知っているのかというと。ってわけでさ、姉ちゃん、なんとかしてくれよ。あなたのお姉さんは事故で亡くなったんでしょ？自分で撒いた種なんだから、自分でなんとかしなさい。そんな、せめて家事のコツとか、俺でも料理やってる風に見えるお手軽レシピとか。私はお母さんの背中を思い出しながら必死で家事をこなしたよ。あなたはお母さんに私、二人分の背中を見てきたはずでしょ？そんな。弟にとっての不幸は続く。ケンジ君、君のことを見損なったよ。ケンジ、久しぶり。姉ちゃん、なんで姉ちゃんが美咲さんの家に？
ごめんなさいね。この間のあなたの態度があまりにも怪しくて、更新所に調査をお願いしたの。まさか、唯一の肉親までも死んだことにして絶縁するなんてな。それはその、姉の卑しい職業で、お父さんたちにご迷惑がかからないかと心配で。ふざけるな。アミさんはな、君を大学まで通わせるために自分の人生を投げ打ってここまで生きてきたんだぞ。ケンジ、そんなお姉様を一家の恥だと言って絶縁するなんて信じられないよ。本当にごめんなさい。でも、もう美咲とは会わないでいただけますか？そんな、待ってくれ。俺は美咲のためを思って。私のため？見栄のために家族を平気で切り捨てられるような振る舞いを誰が喜ぶっていうの？ケンジ、仕事のことを秘密にしてたのはごめんね。でも、ケンジは絶対に間違えちゃいけないところで間違えちゃったんだよ。こうして弟と美咲さんの結婚は破談となり、二度と美咲さんと顔を合わせることはなかった。そしてあれから数ヶ月が経った現在、なぜか私は美咲さんのお父さんが経営する会社で働いている。いや、私の見込んだ通り、いやそれ以上に亜美さんは優秀な人材だったね。とんでもないです。それもこれも全部まともに職歴のなかったこんな私を雇ってくださったからで。そうやって自分を卑下しなくていい。君は実際に責任感があって、真面目にちゃんと働けて、期待以上の成果を出してくれてるんだからね。ありがとうございます。それと、私の優秀な部下の一人が、君の働きぶりを見て、ぜひお近づきになりたいと言ってるんだ。場所は私がセッティングするから、一回会ってみないか？え？君の経歴のことも知った上で、会いたいと言ってくれてる、誠実なやつなんだよ。諦めかけていたまともな恋愛や、結婚のことまで気にかけてもらい、両親が亡くなったあの日からずっと止まっていた時が急に動き出したような気持ちで毎日楽しく生活している。一方、美咲さんから愛想を尽かされた弟はというと。おはようございます。ケンジ君、今何時だと思ってるんだ。ここ数ヶ月の間に急に身だしなみも何もかもボロボロになって、一体どうしたって言うんだね。すいません。あいつ本当に唐突に落ちぶれ出したよな。なんでもずっと親代わりで面倒見てくれてた姉ちゃんを家から追い出して、それが婚約者にバレて逃げられて、あの調子らしいぜ。あいつって事故で両親亡くしたんだよな。苦労してきたんだなって同情してたけど、あいつ家事とか全部姉任せにしてたってことかよ。それな、同情して損したわ。私生活も仕事もボロボロで、会社内の評判もガタ落ち、美咲さんとの肌も私のせいだと吹聴して、さらに貧粛を買いまくっているようだ。姉ちゃん、俺が悪かった。たった二人きりの家族なんだから、元通り仲良く一緒に暮らしてくれ。ごめん、無理。いい大人なんだから自分で何とかしなさい。はぁ、もしかして私、あの子のことを甘やかしすぎちゃってたのかな。